too expensive. そういうわけじゃないんだけど、ちょっと気になってさ。隣、いいか？変なの。別に付き合ってるわけでもないのに、気になるんだ。そりゃ気になるさ。仲間として心配だろ？さながら僕の兄貴って感じか。いいね。そういうのも結構好きかも。ルークも、ライナーの半分ほどでも、僕を気にかけてくれればね。ほっとかれてたのか。さっきの工具箱、あれ僕がプレゼントしたものなんだ。それって返されたってことか。まあ彼なりのけじめなんだと思うんだけどね。そうか。結構淡白な人なんだな、ルークって。まあそんな感じ。もっとも好き嫌いと関係なしに彼はそういう人だった。研究にのめり込んじゃうとさ、研究以外の全てが見えなくなっちゃうんだよね。だから僕は彼が見える視野の中に入ろうと思っちゃったわけだ。それで飛空艇のエンジニアに？そうだよ。それまでの僕は飛空艇に興味なんてなかった。ちょっとグラスメルクでメッソが作れるぐらいの普通の女の子だったんだよ。それって普通の女の子なのか？普通だよ。これでも昔はワンピースとか普通に着てたんだよ。髪だって長かったし。マジか。考えられん。一回飛空艇から放り投げてやろうか。あ、いやいや冗談ですよ。やだな。まあルークのことは自分の中ではすでに終わってることなんだけど、たまにこういうことがあると鮮烈に思い出しちゃう。そうすると途端に寂しくなるんだよね。クルシェ。大丈夫だって。クルシェならまたいい人見つかるって。それじゃあライナー、僕と付き合って。それは大丈夫。絶対にありえないから。なんだよそういう冗談やめろよな。ライナーって本当にそういう話免疫ないんだね。僕より全然。ほっとけ。そんな調子じゃ僕がワンピース着たら間違いなく転ぶね。大した自信だな。しかしちょっと見てみたい気もする。まあ今度機会があったらね。と長いしちゃったね。そろそろ行こうか。ライナー、心配してくれてありがとう。ああ。あまり参考にはならないけど、気は楽になるよ。いつも一言多いよ。この世界のためにこの歌で
Aw, oh, come on.
ミッションコンプリートってね。この調子です。次も頑張って。心が満ち欠け。
なれしふう。C'est à toi que tu as même aïe. だぞ。この調子です。次も頑張って。